一緒に寝ちまったみたいだな。ちょっと落ち着いて寝れてんのか。ったく。こういう時は本当に天使みたいな寝顔してんのにな。まあ、みんなの前でも天使か。今何時？うわ、もうすぐ昼休みじゃん。その前にこいつを起こして帰らせるか。なあ。おい。なあ。おーい。起きろって。寝ぼけてんな。おい。起きろ。起きないとキスするぞ。起きたか？おい。大丈夫かよ。おい。大丈夫。息の吸い方、間違えた。なんだそれ。落ち着け。ゆっくり息しろって。なんでお前が隣にいるんだよ。はぁ？お前のこと保健室まで連れてきてやったんだろ。って、お前いつまでそこにいんだよ。はぁ？いや、もう少し一緒にいてって言ったのお前だろうよ。誰がそんなこと言うかバーカ。死んでもお前には頼まねえっつの。へえ、そうなんだ。いいから離れろって。お前さ、どうやって薬飲んだか覚えてる？は？薬？その様子じゃ覚えてねえのかもしれないけど。俺飲んだっけ？俺が飲ませてやったんだよ。は？マジかよ。いや、いや、でも、俺普通に飲めたろ。お前がこぼすから。こぼすって？無理やり飲ませた。は？これで意味わかるか？何言ってるかわかんないけど、わかんねえうちはまだお子様か。なんだよそれ。っていうか、保健室の先生が、落ち着いたら帰れってさ。お前の荷物取ってきてやろうと思ったけど、行くなって言われたからまだできてない。今から取ってくるからちょっと待ってろ。いいな。わかった。何急に塩らしくなってんだよ。は？意味でも分かって恥ずかしくなったか？なんのだよ。全くわかんねえって。なんだ違うのか。そのうち思い出すんじゃね。何がだよ。カバン取ってくるから待ってろな。頼むわ。今日の件のお礼もらっとくわ。は？じゃあ、行ってくる。は？なんだ今の。何がどうなってんの？やあ姫、今日の動画も楽しんでくれたかな？君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ、俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。